ウィヒウィヒ。あ、良きじゃないそこ。多いね。ねえうざい。もう完璧。うまい。完璧に最高。完璧に最高。いや、ミニーさんのお口にイン。お口にいいよ、やんない。混ぜて飲むのかな。え、ごめん。ちょごめん。最悪か。もったいないね。もう両手に荷物は増やせん。じゃあ私がお持ちいたします。レビオーサ。多ジャンルを持ち込んできたね。間違えちゃった。びっくりしちゃった。絶対こっち向かん。反抗期。もう直で回しちゃった。あ、来た来た。今までさ、これ工事してたじゃん。初めて見た。押しますよ。韓国みたいね、確かに。アンニョンセヨ。アンニョンアセヨ。アンニョンアセヨ。眩しいかな。あ、でもいいんじゃない？まあ一緒。
プーンとかつくんだね。食べづらいのかな。あ、思ったよりでかい。あ、何時？お客様のサイズは130じゃちょっと小さいかなって思うので、すみません、今無理ですかね。ちょっとサイズが切れてしまってて。無理なんですか？はい。大丈夫ですよ。130でも。ちょっと無理が。130でも大丈夫ですよ。これ美味しそうです。美味しそうとか言っちゃいました。お客様判断という形で、次行きましょう。その首のそれ、これ首じゃないよ。多分部屋首だよ。なんだこりゃ。超可愛くね。可愛い。可愛い。夜いいじゃん。お散歩するのにね。絶対不審者に合わないよ。合わない合わない。多分絶対合わない。多分これつけたら。こっちが不審者。照り焼きなんとかなんとかです。じゃあベーコンとパイナップルです。皆さんご一緒にいただおけてのシワと塩を合わせて。ありがとう大地、ありがとう太陽、命に感謝。いただきます。フォーク欲しくなる意味だ。ハンバーグになっております。こちらベジタブルカレーでございます。はい、はい、ありがとうございます。はい、こちらまあいいや。それではいただきます。ビビッときた。ビビッときた。いただきます。うまち。うまち。不
シューまさかの。聞いてたもん。どこにぶつけたんだろう。わかんない。なんか出っ張ってたんだよね。いくよ。いただきます。すみません。10時になってかわいそうだけど。ピエ